J-WAVE Hello World! ハリーがお送りしています。さあ、ここからは夜のトレンド研究所サイバーラボのコーナーです。今週はあの人のおすすめ本をご紹介。最終日の今夜はおすすめの本を紹介してくれる方はクリープハイプのボーカルである尾崎世界観さん。まあ、読書が大好きだという尾崎さんですが、おすすめの本は一体どんな本でしょうか？皆さんこんばんは。クリープハイプのボーカルギター尾崎世界観です。今回、紹介するおすすめの本は鈴木康弘さんの瞬きと羽ばたきという本です。普段よく読むのは小説なんですけど、これは小説ではなくて現代アートの作家の鈴木康弘さんという方がいて、その方が書いた本なんですけど、基本的には写真とあとイラストとあとその作品の説明が載っている、なんて言うんですかね、カタログのようなものですね。作品の一つがすごく面白くて、読みやすくて、普段小説を読まない、文字を読むのが苦手だという人でもすんなり入っていける本だと思います。今回鈴木康弘さんとは新曲の愛の点滅という曲のミュージックビデオで一緒にやることができて、瞬きの羽という鈴木さんの作品と一緒にクリープハイプがやることができました。その本の中にも載ってるんですけど、他にもいろいろな作品が載っていて、本当に純粋な子供のような人だなと普段話してても思います。いろんな視点から物事を見ていて、もう24時間ずっとなんか目に映るものを発想の転換で作品にしていくっていう視点がすごく刺激になりますね。その本の中の写真もすごく良くて、僕は写真も好きなんですけど、写真集としても見れるぐらいの素晴らしい写真だなと思います。結構分厚いんですけど、本当1日ですぐに読み切れてしまう本なので、おすすめしたいと思います。以上、クリープハイプ尾崎世界観のおすすめの本は鈴木康弘さんの瞬きと羽ばたきでした。はい、クリープハイプのボーカル、実にカリスマですね。尾崎世界観さんのおすすめ本は現代アーティスト鈴木康弘さんの作品集瞬きと羽ばたき、青原社から出版されています。鈴木康弘さん、ありふれた日常に潜む小さな発見や自然現象に着目して、まあ、身近な素材とテクノロジーを用いて、まあ、人間の五感に訴えるような作品を発表されているそうなんですよね。でもこうやって、まあ、聞くとちょっと硬いようなイメージあるかもしれないんですけど、本当に一日でさらっと、読めれそうな、本当に写真集っぽいような作品でもありますので、ね、皆さん見てみてはいかがでしょうかね。クリーパイプは5月5日リリースの新曲愛の点滅のミュージックビデオで鈴木さんとコラボレーションしています。さあ、そこでお届けするのはその新曲、クリーパイプで愛の点滅。ランダムで、曲中とか。
タヤちゃん、これ後編ですよね。後編。後編。ハリーさんは最近読んで面白かったやつあります？何の面白かったですね。面白かった本あります？本？最近ね、なんか脳を研究した本とかいろいろ読んでるんですよ。Yes。はい。ちょこっと感想入れていいですか？クリープハイプ愛の点滅。いや、いいですね。相変わらずこのメロディーがもうロマンチックでね、あとこの尾崎さんのこの声、やっぱ切ないけどビューティフルですよね。美しいです。ほんと中毒性があります。さあ、そんなクリープハイプ現在全国ツアー、一つじゃつまらないからせめて二つくらいやろう後編の真っただ中、東京は5月7日木曜日、8日金曜日、 NHK ホールの 2days です。そして5月16日土曜日は日比谷野外大音楽堂で、一つじゃつまらないからせめて二つくらいやろうの総集編、東京の中心で〇〇〇を叫ぶが開催されます。夜のトレンド研究所サイバーラボ、来週は自宅にいながら簡単にがんや生活習慣病の検査ができる今話題の自宅検査キットをご紹介します。